店選びたいですよね。会費は大体いくらだろう。2だとあまりにも安すぎますよね。やっぱ1人5ぐらいになるんですかね。5って正直な話。私はわからないんですけど、どうしてよりによってエリカさんが私たち3人の誰よりも先に契約切られるんですかね。それじゃあ私がエリカさんの好きなものについての情報で知っていること知ってる人っていたりしますか？いませんかね。もしいないようだったら、僕今日たまたまなんですけど、ホットペッパーをね持ってきてるんですよね。じゃないのかなと思うんですよね。エリカさんのことを送り出したい気持ちがないのか。それが好きだったら、それで教えて